まひろです。くるくるくる、ただいまひろです。今日は AV でよくある発射場所について話したいと思います。皆さん、発射って言われてどこに出すのが想像しますか？なんか英語の日本訳みたいになっちゃいました。どこに出すの想像できますか？どこに出すことを想像できますか？翻訳みたいになっちゃったな。まあでも伝わりますよね、多分。どこ想像しますか？なんかよく見るのは正常位だったらなんかおっぱいらへんに出したりとか、あと、まあ、立ちバックとかでなんかお尻に出してたりとか。あ、はいはいはい。それ以外に逆になんかあんまちょっと気にしたことなかったです。でもそうなんですけど、実はでもおっぱい発射とかでももっと細かく指示があったりするんですよ、実は。いや、おっぱい発射の中でも違いがあるんですか？ありますよ。右側のおっぱい、左側のおっぱいあるじゃないですか。あと、まあ、乳首近くみたいな。例えば三品ものだとして、発射がおっぱい発射だとしたら、二人とも右と左違うところに多分発射すると思うんで、それもちょっと実は指示があったりとか。お尻の時も実はお尻発射って言っても注意が必要で、本当の精液だから垂れすぎておまんたんに入ったらダメみたいなのがあるんですよ。だからあんまり下すぎちゃいけなくて、でもちゃんと見える場所みたいな、実は気にしてるんですよ、発射場所。絶対読み書いたんです。いや、お尻発射は暗黙のルールみたいな感じかもしれない。台本には書いてないです。あと足発射とか、フェチだったら太もも発射とかあったりするのかな。どういう風な書き方があるんですか？こういう時はこことか、こういう時はこれとかってあるんですか？でも、もうさっき答え言っちゃってたんですよ。正常位だったらおっぱい、立ちバックだったらお尻みたいな、言っちゃってたじゃないですか。これはダメやな、今の。いや、全然いいです全然。じゃあ結構もしかしてこれは知られてるのかなと思って、みんなに。じゃあ感謝にも種類があるってことは知ってますか？感謝のいいパターンでしょって思うじゃないですか。実は感謝には種類があるんですよ。私が思うに3種類かな。多分皆さんが一番思う感謝っていうのが、 AV 業界ではあ、なんて言うんだっけ、眉の間、なんて言う、眉間、あ、そう、眉間発射が一番メジャーな感謝一番メジャーな感謝とかがあるんですね。あ、そうです。なんかもう派手なやつ、一番もうビシャってかかるが眉間発射で、なんか可愛らしい感じのやつは頬発射あ、で、ね、頬に発射する。そう、薬つけたりとかで。眉間発射よりもちょっと派手さが下がるけど、一応眼射と呼ばれるのが口元発射、鼻から下のここ、これも眼射なんですよ。あひろさん的に好きな眼射は誰ですか？好きな眼射？でも決まるときはもう眉間に来てほしいですね。でも結構眉間発射も多分ちゃんと発射したときに精子が飛ぶ人じゃないと眉間いけないんですよ。ドロってなっちゃうとほっぺ発射とか口元発射になっちゃうと思うんですけど、眉間発射はちゃんと飛ぶ人じゃないとできないので、濃いって感じですね。眉間発射でいつも思ってるのが、目に入って痛くなったりしません？あ、目に入ると正直痛いから、眉間発射って分かってる時は目閉じちゃいますね。本当に開けなくなっちゃうんですよ、痛くて。だから眉間発射してる時は女優さん、最初はもしかしたら開いてる人いるかもしれないですけど、終わった後は絶対閉じてると思います。で、撮影終わった後は濡れたタオルを AD さんが持ってきてくれて、一回バッて拭いてからシャワーします。だから、なんだろう、メイクがフルで落ちちゃうんですよ、眉間発射の場合。だから撮影の時は一番最後のシーンで撮られることが多い。口元発射あったじゃないですか。それなんか子供が牛乳飲んだ後みたいに白いのが口元につくじゃないですか。匂いってどうなんですか？あ、匂いしますよ、めっちゃ鼻の下とか、なんか口元発射って言ってもなんて言うんですか、そんなうまくつくわけじゃないから、これが精子だったらこういう感じになるわけじゃないですか。そしたらすっごい匂いする、精子の。それで嫌じゃない？嫌じゃないです。あ、この男優さんはこういう匂いなんだみたいな、クンクンしてます、さりげなく。
さっき紹介してないんですけど、舌状発射っていうのもあって、歯抜きとかした時はベロに出してもらうことが多いんですよ。それは匂いずっと残ります、ベロに出された時は。口内発射と舌状発射は違うんですか？あー違いますね。舌状発射はベロで受け止めに行くんですよ、って。あー口内発射は閉じたまま。あーなるほど、うん、じゃあ舌状発射って結構多いですね。舌状も多いかもしれないですね、ちゃんと見えるから。口内発射とかの場合は入ってるのを最後に見せつけるみたいなのがありがち。あとなんかやっぱ男優さんのあれテクニックってやっぱ大変ですよね、男性の時特に受け発射とか。あもうあのちゃんと精子が飛びますっていう実績のある男優さんじゃないとなかなかできない実績の信頼のもとに受け発射はないですね、はい、いやだって正直こういう射撃とかでも的を当てるのって難しいじゃないですか。ましてやここで的を当てるのなんてすごく難しいと思うんですよ。だからやっぱ日頃の実績のもと信頼された男優さんだと思う。でも逆に飛びすぎてちょっとなんか外してることないですか、ね、うん、ありますよ全然。なんか髪の毛通ってってなんか後ろの角にかかっちゃうみたいな。そう、それなんかたまに見たことあるんですけど。あります。女優さんもあ、はいみたいな感じになるんですかね。目つむってるから眉間発射って分かってる時は精子来ないどこってなります。勢い強すぎてちょっと痛いとかないですか？痛いはないですけど、あの過去に舌状発射で口をめちゃくちゃ開けてる時にすっごい水鉄砲みたいに飛ぶ男優さんでベロ通り越して喉のなんて食道の方まで入ってきちゃったことあります。もうピューって風邪ひいた時の喉スプレー。あ、そうですそうですえっかーっかーかーと思って水泳部のめちゃくちゃラジオでの重さを抜いてあげるっていう作品なのでぜひご覧ください。それはもう本当にパッケージの裏にすっごい綺麗に載ってる疑似じゃないガチの精子の水鉄砲が。え、それ多分紹介したことあるから。紹介したことありますね。え、でもちょっとまた紹介いやでももう YouTube で出せないですからえ、なんでですか、見てほしいのにこの芸術的な結局モザイクになりますよそれ。あれどこ行った、あったほらもうだって見てくださいこれっていうか視聴者の方はもうちょっとモザイクでお楽しみください。じゃあ作品は、いつでも連射水泳部女子マネージャー青春の喉奥射精追撃をただいま披露のメディア欄の一番後ろにあります。ぜひご覧ください。いっぱいありましたね。いやありますよ、もう業界用語みたいな感じだから気にしたことなかったですけど、口内射精も舌状発射と口内発射2種類あるなって思ったし、眼症も 2,3 種類あるし、もしかしたらもっとフェチモノだったらね細かくあるかもしれないし、実は面白い発射場所の紹介でした。今日はプライベートでは眼症されたいと思いますか？あ、プライベートで眼症ですか。いや聞いてほしいかもしれないですね。いきなりされたらやっぱその目をつむっときたいとかあるんですよ。だから顔に出していいって事前に聞かれてたら OK だけど、いきなり眼射はやめた方がいいかもしれない。本当に目に入っちゃうと開かなくなっちゃうし、すごい充血して病院に行った時になんか先生になんでこんな充血してるのって言われて精子が入っちゃってとか多分言いづらいと思う。眼射の時は最初に言っといた方がいいと思います。お腹に出すとかは、あ、お腹発射もありますよね。お腹発射もなんか多いですよ、ね、多い、確かに。おへそに溜まったりしません？する溜まってるなって思うんですけど。私も思います、溜まってるなって。でもなんかあれあんま気にならないみたいですね。精子だけじゃなくて私潮吹いた時とかも男優さんのおへそに溜まってるなって思っちゃうんですけど、あんまり気にしてる人見たことないから気になるのかもしれない。意外と気になってる人は気になってるんじゃないですか。確かに私は気になる。多分みんなそもそも話してまでもないなと思って話してないだけで。ああ、気になるんだろう。でもちなみにへそ発射っていうのはないですはい、ということで今日は実は知られてない様々な発射場所についてお話ししてみました。これで皆さんも AV 博士に一歩近づきましたね。ご視聴ありがとうございました。
チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。ただいまひろでした。バイバイ。